皆さんこんにちは。今日はタイヤの持ち込み交換というテーマで、どうすれば持ち込み交換を安くできるかということについてお話しできたらと思います。まずタイヤを安く交換するために皆さんはネット通販を利用しますね。でね、ネット通販で買ったタイヤを今度は作業してもらう店に送って、あるいは持ち込んで、安く交換してもらうというのが皆さんの目的かと思います。しかしながら多くのケースでは、持ち込みタイヤを断られたり、あるいは非常に高い工賃を請求されたりするというのもよく見られるようです。今日はここで、持ち込み交換の、安くする方法として、どんな方法があるのかというのをいくつかご案内したらと思います。まず安くするためには、店を探す必要がありますね。で、どんなお店がそういった安い金額でやってくれるのでしょうか。大手だとどうしても、人件費などの関係で安くすることが非常に難しくなります。そして場合によっては、自社で作業をするのではなくてタイヤ専門店に、外注依頼するということも見られます。そういったさまざまな理由で大手のお店で持ち込みタイヤ交換を依頼すると、料金が高かったりすることもよくあります。そして、タイヤ交換を安くしてもらえるお店は、インターネットに、掲載しているならば探しやすいんですけれども、そうでない場合は口コミとか、自分の足で店を探す必要がありますね。そういった点やはり、ネットでその料金などを提示しているお店を探すのは有効な方法ではないかと思われます。そして先ほど最初にも触れましたけれども、タイヤを車に積んで持ち込むのではなく、お店に直送できるお店、そういった、サービスがあるところが良いと思います。どうしてかというと、タイヤが送られてくるときに、自宅で待っていなければならないということや、あるいは家の中や車の中が、タイヤのゴムの匂いで嫌な感じをする、そういったことがあるので、お店に直送できる、これも一つのお店選びのポイントではないでしょうか。こういった点を考えますと、ある程度店の数は限られてくるかもしれません。他には、支払いをするときに、現金でしかできないお店もあれば、クレジットカードやあるいは PayPay などの、QR 決済ができる店もあります。そういった支払いの選択肢も、非常に重要な部分なので、どんな支払いができるのかというのも、店選びのポイントかと思われます。そして、持ち込み交換の、申し込みをするのに、電話はもちろんですけれども、あるいは、メールやホームページから、その受付をしてもらえるといったサービスがあるのも良いと思います。そしてこれはタイヤ交換に必須ではないんですけれども、店で待つ時間、ある程度タイヤ交換4本買えるならば、1時間とかもっとかかるケースもあるかと思いますけれども、その間店で待つのも一つの方法ですが、無料の台車を用意して、その間ショッピングとか食事とか、自分の用事が済ますことができる、そういったサービスがあるお店も選択肢として加えていくのは良いかと思います。そしてこれはタイヤとは直接関係ないんですけれども、タイヤで訪問したんですけれども、別の商品ものを、営業で話しかけられる。つまり、タイヤ交換に行ったんだけれども、車検もそのうち近いのでいかがですかとか、
他の目的以外の、内容のものを、持ちかけられる。これはお客様にとってはちょうど良かったという方も中にはいらっしゃるかもしれませんが、多くの場合、車検などは、前もって持っていく店を決められている方少なくないと思います。ですから車検はここ、タイヤは今日来た店、そういったふうな分け方をしている方も少なくないと思います。そういった点で、タイヤ以外の営業を持ちかけられる店というのはやはり、どちらかというと嫌われる傾向があるのではないでしょうか。